木曜日はパパの日、はい、ということで今回はですね、うん、今までいろいろとサクセスで選手を作ってきましたけども、はい、なんと今回は、うん、佐々木と袴田さんがミニバトル対決っていうところで、はい、まあね、袴田さんがイベントに出るっていうところでですね、うん、はい、ミニバトルで皆さんと勝負するらしいじゃないですか、はい、それがね、やっぱ腕が上げていくためにも、うん、まずは僕を乗り越えていかなきゃいけないんで、そうですね、はい、まあ、前回前々回と私が練習して佐藤さんも練習し て私は1回ずつまあ練習してるので、はい、まあどっちがまあこの時点では上かと、そうですね、はい、だから勝負内容はヒットチョイス級、うん、はい、そしてスピードノックでアプローチバントの、はい、この3種目で今回袴田さんと僕がガチ対決っていう、もう手加減なしです、はい、まあ、前回の練習はね、若干まあ僕の方が数字は得点が高かったですけど、まあ、本番になっちゃうと、まあ、僕はもっと高くなるんで、はい、はいって言ってますけどいや、私も高くなっちゃうんで、う、今回は同時にまずファーストタイムはヒットチョイス級から、はい、いきますか、はい、いや、でもこれが俺もね、ちょっとこれがね、前練習した時に結構タイミング難しかった、はい、だから結構苦労してますね、そのクイズは分かるんだけど、うん、分かってますちゃんと俺、パワープロ初代からやってるよ高橋さん、あ、そうですね、うん、はい、下手したら、はい、高橋さんが生まれてるか生まれてないかぐらいの時からやってるんだよ、おー、そうか、そう、パワープロって歴史長いですね、そうなんですよ、負けるわけない、うん、あとは技術、技術ですね、はい、じゃあまず、じゃあ、はい、やっていきましょう、まずヒットチョイス級をお互いじゃあプレイしましょう、はい、で同時にスタートです、はい、スタート、じゃあどっちが得点多いか、はい、真剣勝負、はい、うう、緊張する、スタート、スタート、あ、反対打っちゃった、うん、早めに打つと引っ張る、早めに打つと引っ張る、すごい、あ、枯れぶっちゃった、さあ、真剣にするとね、声を出さないっていうね、投手は遅め、よっしゃー、いいとこ行った、14,001点、私ダブルスコア、あとなんか俺難しかったよクイズ、一緒ですよね、いや全然パワフル高校どっちとかっていう超簡単な問題出てこなかったもん、え、これクイズの内容違うんですかね、それは違うっす、違うですか、ランダムっす、はい、いや私は難しかったですよ、まあまあいいでしょう、はい、よっしゃダブルスコア、次守備、はい、引っ張られへんかったもん、全然、次ノックですよ、ノックね、ちょっと手汗が、はい、絶対勝つ、動くのがマジ動いちゃうんだよ、これがマジなんだよ、一番動くのが一番キーポイントとかはもう全く違和感なくて、あ、動いちゃった、動いちゃうんだよね、動いちゃうんですよ、あ、ミスった、もう一回動くと集中力が、
2回連続とかある？よし、終わりました。何ですか？35,764 36,744。ギリギリ負けた。まあでもポイントではでも1万3000か2000ぐらい俺まで負けてるからね。はい、次バントだね。バントですね。これ勝負よ。俺バントだって1万3000ぐらい負けてるんでしょ。はい、いやバント私まだ掴めてないんですよ。あー飛びすぎた。バント難しいね。あー変なとこ飛んじゃった。すごい変なとこ飛んじゃう。なんで？え？何この人？え？なんで？え？嘘。嘘。終わりました。終わりました。0ポイント。真剣にやってくださいよ。嘘、なんで0ポイント34,930。嘘でしょ。じゃあ合計は、はい、野球勝負終了合計佐々木85,676ポイント。63,901ポイント。イエーイ。勝ったぜ。変だった。いや俺のピッチャーも やばかったよ。なんか炎、そう炎のピッチャー出てきた。ブワーッっていくから、うん、変なとこ飛んでっちゃうんです。こうやって最初はね、はい、だから俺鉄球とかも全然できなかったよ。いや私も全部でも俺一番最初普通のボールは、はい、もうドンピシャ旗の下行ったの。あすごい。それだでなんかあの鉄球のやつは両方ミスって、はい、でバウンドも結構うまくいったね。へえ、全部変なとこ飛んできました。それなんでか知ってる？下手くそだから。バント用練習や。バント難しいよ。では中川さん、はい、勝ったっす。バッティング勝ったもん私。中川さん理解してます？ゲーム、はい、3つの競技の総得点で競うっていうね。だからあれですね、油断しちゃダメですね本当に。最初油断、はい、油断しちゃった。0ポイントだもんね。はい。いや、もう1万5000差ついてたら勝てるっしょって、うん、ダメでしたね。さすがに0出しちゃダメですね。しかも俺、3種目で言っても2勝1敗だから、はい、そうですね。そうですね。まあでも本番までに、はい、しっかり練習してください。ちょっとバントのコツも掴んどきます。はい、はい、いいですか？はい、皆さん、上手くなりますから頑張ります。さあ、どこでゲームしましたけど、はい、まあ、僕はね、8万5000点ぐらいで、箱間さん何でしたっけ？6万いくつだったかな。まあまあまあ、でも最初に比べたら、はい、練習時より1万ポイント上がってますから。そうですね。ここから練習していけばね、はい、もっと上がるというところで、まあやっぱり勝負事ですし、はい、里崎チャンネルを代表して、箱間さんがイベントに行くわけでしょ、はい、で勝負するわけじゃないですか、はい、そうなった時に、やっぱ勝負事は勝たないといけないんで。そうですね、勝つために行くわけですからね、そう、はい、もしでも勝てなくても、うん、ノルマ設定がやっぱ必要だと思うんで、ノルマ佐々木から袴田さんに、はい、このミニバトルの得点のノルマを言います、はい、それを達成してください、はい、あの大体ですね、そのパワープロアプリのトップランカーは、はい、1種目大体7万点ぐらい取るらしいんですよ。7万も出せるんですか？はい、1種目トップランカーは、はい、だからまあ3種目で21万ポイント。おお、さすがに、はい、さすがに無理っしょ。無理です無理です、それは、はい、でもその半分の、うん、はい、じゃあ3万点1種目、はい、うん、だってノックでも3万点いってましたし、はい、いきましたね、はい、であのバッティングでも2万3万弱くらいいってたじゃないですか。2回でいきましたね、ね、はい、だからもう袴田さんにはノルマ3種目合計、はい、10万点です。10万？だって今でも5万ちょいだから、はい、で5万ちょいから6万ちょいになったわけです、はい、だ多分練習したらいけると思うんですよ。いや、バンとうまくいければいけるっしょ。いける気がします、ね、だから袴田さんにはこの本番で3種目合計10万点のノルマを勝ちます、は
その代わり10万ってどうなんだろう、高いのかな、低いの、大丈夫、今の感じだと大丈夫です。大丈夫ですか、はい、はい、まあ、もう、まあ、私本番に強いんでね。そうそうそう、うん、その代わり、はい、やっぱノルマ達成した場合、はい、ご褒美あります。あ、やった、はい、何ですか、このさつざきチャンネル、はい、木曜日ね、パワープルアプリとコラボさせていただいてるじゃないですか、はい、そこを袴田チャンネルにします。おお、週1、え、いいんですか。いいんです、名前いただいちゃって、うん、達成したらね、やっぱご褒美は厚めにしないと面白くないじゃないですか、はいはい、そうですね、うん、だからもしこの10万点を達成したら、はい、このコナミさんと、はい、パワープルアプリでコラボさせてもらってる、うん、はい、佐々木チャンネルを週1回、はい、木曜日袴田チャンネルにします、はい、その代わり、はい、ご褒美もあれば罰もあります。なんでやだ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 怖い、達成しなかった場合、はい、台本にはあの動画内で苦いセンブリ茶を飲むっていう舐めたような優しい罰ゲームを書いてるんですけども、センブリ茶も苦いですよ。いや、そんな罰ゲームは、はい、あのご褒美に比べると、はい、あのちょっと割に合わないです。いや、センブリ茶も結構しんどいですよ。いやいやいや、あにーとか言いながら飲んで終わりですか。飲んだことあります？飲んだことはないですけど、結構しんどいですよあれ。でもそう、一瞬でしょ。ご褒美に比べると罰の、はい、そのなんかこの大小がちょっと均等取れてないんですよ、はい、ダメだった場合の罰ゲームをここで佐々木が発表します。はい、袴田さんがパワプロのイベントでミニバトル10万点を3種目合計クリアできなかった時は、はい、でるーじゃん、里崎チャンネルアシスタント卒業。そんなことあります？なんですか、卒業で卒業させるんですか。クリアできなかった、だってクリアできたら、はい、週1、はい、メイン、はい、超ジャンプアップ、はい、できなかったら卒業です。ちょっとこれ卒業とも思わないですか。いきなり、はい、はい、先ほど、はい、袴田さんが、はい、いろんなことの練習をしてるときに、はい、裏で、はい、コナミさんと相談したときに、はい、オッケーという返事も、オッケー、コナミさんオッケーという返事もいただいておりますので、佐藤さんに私送り込まれて、うん、負けて卒業させられるっていう。だから、はい、ここは、はい、是が非でもクリアしなきゃいけないっていう、そうですね、ここです。はい、だから皆さんイベント参加してやってください。はい、いや、これ皆さんがじゃあ負けてあげようって言っても、これ自分との戦いなんですよね。点数だから順位とかじゃない、違うんですよ。だからみんながね、優しさ出して、はい、負けてあげようって、はい、言ったところで、どうにもなりません。もう応援しかないです。私本番に弱いんだよな。強いって言ってた強いって言ってた。手がこんなになっちゃうかもしれない。フリックがこっちやろうと思ったら、あーとか言ってなっちゃうかもしれない。いやいや、さっきまでの勢いは、はい、どこに忘れてきたんですか。頑張ります、ね、はい、というところで、はい、まあ皆さん本番の袴田さんを楽しみに、はい、ぜひとも参加してください。これはね、はい、いやー、俺見たいな、袴田さんのバクバク感のそのスタジオでのこのタラーっていうやつ、よくやれ、タラーっていうやつ、はい、動いちゃったって。しかもそんなやってる間にボール飛んでくるからね。10万点か、遠いな。嘘や、さっきまでの勢いどうした。そのいいんですか、1週間に1回や佐々木さんで、サムネもディングルも作ってくれちゃっていいんですかの勢いどこ行ったんですか。ほんの数分前です。10万点か。頑張ろう、頑張ります、はい、皆さん、はい、袴田さんへの応援コメントはグッドボタンでお願いします。これの多さで、はい、袴田さんへの力になります。はい、皆さんが袴田さんを応援してるよっていう方は、ぜひともこの動画の高評価ボタンを押して、僕自身確かめたい、袴田さんにどれだけのファンがいて、どれだけ応援されてるのかを。何でしょう、バットボタン多かったらどうしよう。もう全部弱気になってくる。袴田さん、はい、ポジティブどこ行ったんですか。そうですね、大事なのは強い心ですよね。そうです、そうです、メンタルですよね。ああ、強い心で打ち勝つっていうね、はい、ところを目指してですね、皆さんのコメント欄、はい、そしてグッドボタンの高評価が、はい、袴田さんの10万点超えの力になります。そうです、はい、ぜひコメント、グッドボタンお願いします。お願いします。頑張れ。